男は鋭い殺気を放ちながらクルミを拳で割ってはその実を食べていた。その姿をじっと見つめる少年がいた。少年の名は鳴島光輝、鳴島龍の父である。そして男の名は大山増達。少年は大山が地上最強を目指す空手家であることを知った。猛牛を一撃で倒し世界中の格闘家たちに勝ち抜いた武勇伝を聞くたびに、少年は大山に憧れるようになっていった。ある日少年はどうしても空手を習いたいと大山に打ち明けた。だが大山は、空手家を目指すよりも強い男を雇えるような立派な人になりなさいと少年の願いを断った。当時の大山は生涯弟子を取らずの決意を胸に、自らの空手修行に明け暮れる毎日だったのだ。しかし少年光輝は諦めきれず、とうとう他の空手流派に入門して学ぶようになる。時を経て光輝は成人し、結婚してからますます空手に熱中するようになっていた。やがて一人の男の子が誕生した。かつて出会った大山のように強い男の子に育ってほしいと龍と名付けた。ある日、幼い龍少年が空手を習いたいと言った。その日から親子の壮絶なる空手修行が始まった。過酷な修行の毎日に耐える龍に、父光輝が断るごとに言って聞かせる言葉があった。空手とは一撃で敵を倒す武術なり。ゼッケン97番、鳴島龍。会館総本部出身の鳴島龍、身長168センチ、体重68キロ、一撃必殺の左上段回し蹴りで初の全日本ウエイト制2階級制覇。 KO アーティストの異名を持つ龍の空手人生の原点は父親にある。龍の実家は東京福生市にある。少年時代、龍は自宅の地下に父が開いた空手道場で猛稽古に励んだ。養陰塾塾長鳴島光輝、龍の父親である。幼い頃の龍にとってこの父親はあまりに厳しく鬼のように怖かったという。いろんな技が刺して受けてやって、そしてあんまり上段が空いてたらパシッと手でこの指の先でパシッとやる。父光輝の空手人生の原点となった大山増達との出会いは、彼がまだ少年の頃だった。ある政治家の事務所で、私母と一緒にちょうどそこを訪問してまして、そこの事務所に大山総裁がいらしたわけです。で、隅の方で座ってられて、くるみをカッとこう剣で割ってこう食べてられて、それが初めて大山総裁にお目にかかった初めてなんですが、その時大山総裁が人間っていうよりかなんか怖い感じを受けたんです。ですからこうニコッと笑ってこう割ったくるみをくださることで呼ばれたんですけどね、怖い方が先に立って、これ食べなかったら大変なことになるから、そういう印象でしたね。この方は何なんだろう。そうしたらこのすぐその紹介者に空手の達人で
やはり空手っていうのはあのいわゆる姿三四郎のこう敵役ということでの印象しかありませんから、それでお食事をあの一緒にするあれになりまして、その時初めて、ああなるほど空手っていうのはこういうものかというお話なんか伺ったんですけどね、あの食事の時にあのお友達にちょっと10円玉ないか、あのこの子にお土産をあげたいんだとおっしゃるわけですね。10円玉いただいてもいくら50年ぐらい前って言っても10円玉じゃ買えるもの知れてるし、あれ何をするんだろうと。だからこのお友達から10円玉と5円玉を受け取って、目の前でこうちょうど人差し指と中指の間にこう挟みまして、親指を添えてグッとあのやられるわけです。そうするとこの指の中の10円玉がグッと曲がっていくんですね。そうするとこの額にこう何ですか、あの湿疹ができるんですよ。もう本当真剣なんでしょうね、グッと。それであの曲げてくださって、あそうか10円玉をくださるんじゃなくて曲げてくださるんだとただの10円玉じゃなかったわけです。大山が地上最強を目指す偉大な空手家であることを知った光輝少年は、ある時大山に弟子にしてほしいと必死に頼み込んだ。世界で一番強くなるのは大変なことである、自分もそのように世界で一番強くなるためにやっているが、これはもう大変なことだから、それよりあなたは勉強しなさい、勉強して偉い人になって強い人を雇えるような人間になりなさい、その方が早道だよ。大山に弟子入りを断られた光輝少年は、それでも空手を諦めきれず、極真空手とは違う流派で空手を学んだ。その情熱は成人し結婚してからも衰えることはなく、かえって空手にのめり込んでいった。やがて2人の女の子と1人の男の子が生まれた。男の子の名前は龍。龍は5歳の時、空手を習っていた姉の姿を見て、僕もやりたいと言い出した。この瞬間から父光輝は息子に夢を託した。こうして遊び盛りの少年は一日の大半を空手に費やすことになった。学校が終われば空手、休みの日も空手。たまに父の目をかすめて遊びに行っても連れ戻されまた空手。龍にはそれが辛く苦しい時もあった。やがて龍が父の元を巣立つ時が訪れた。龍自ら極真へ行く決意をしたのだった。極真空手の頂点に立つ大山マスターズは龍の入門を心から歓迎した。やがて龍は父や大山の期待に応え大活躍していくことになる。龍の最初の戦いの舞台となったのは第8回全日本ウエイト制大会であった。2回戦、左上段回し蹴りの一本勝ちを収めた龍は、父光輝の願いであった一撃必殺の空手を見事に実現させた。3回戦は健闘むなしく敗れるが、この時の一本勝ちの勝利がこれ以後龍の大きな自信へとつながっていく。ゼッケン54番鳴島選手、10秒によります。左上段ゼッケン3番鳴島龍選手。鳴島龍の名が一躍有名になったのは、全試合一本勝ちの初優勝という快挙を成し遂げた富山大会である。
空手は一撃必殺なりという理想を現実のものとし、見事に優勝した龍はその成績に大いに満足した。しかしその結果は同時におごり高ぶった龍を誕生させてしまった。翌年第11回全日本ウエイト制大会軽量級に出場、富山大会を制覇した龍はまさに天にも昇る勢いで決勝まで一気に駆け上がった。栄光の座をつかみかけた瞬間、龍はまさかの一本負けを喫した。自分が最もこだわり続けた一撃必殺を見舞われた結果だった。もうすごいショックだったですね。でもあれがきっかけに本当に頑張れたんじゃないかなと思うんですよ。あれだから、あれがあったから今の自分があって、その何にもそのあそこでこうだった、ああだったっていうんじゃなくて、素直な気持ちであそこから始まりだったなって、あそこから全部いろんなもん、まあ、余計なもの排除して空手だけに夢中になれたし、あそこでああいった形になったから本当ここまで頑張ってこれたんじゃないかなと。龍はこの敗北で一度死んだ、そう思った。初めての挫折、しかし無駄にはしなかった。自分の甘さや傲慢さを見つめ直す良い機会を与えてくれたと、むしろ天に感謝した。そして生まれ変わった龍の戦いが今始まろうとしている。第12回全日本ウエイト制大会軽量級、精神的にも肉体的にも強くなった龍が帰ってきた。ついに2年連続の決勝進出、目指すは優勝のみである。そうだ、
自分から。左上段回し蹴り一本勝ち、龍は第11回ウエイト制決勝戦での一本負けの無念を見事晴らした。子供の頃の夢であり父光輝の理想でもあった一撃必殺を成し、日本の頂点に達した成島龍。しかしこの時大山増達はすでに他界し、龍の活躍を喜んでもらうこともできなかった。1995年第6回世界大会出場、龍の一撃必殺が炸裂する。4回戦、オーストラリアの覇者ギャリー・オニールと対戦。双方互角で延長2回を戦うが、試し割り2枚の差でギャリーの勝利となり、龍は涙を飲んだ。翌年第13回全日本ウエイト制大会に出場、階級を上げての初の中量級に挑戦。龍は怒涛のごとく進撃した。決勝戦、再び左上段回し蹴り一本勝ちで堂々の優勝を飾り、これをもって全日本ウエイト制大会2階級制覇となり、極真空手の新しい歴史に名を刻んだ。その一撃必殺の覇者成島龍の一撃テクニックとはいかなるものなのだろうか。それでは正拳突きの説明を行います。はい、構えて、はい、始め。はい、やめ、まあ、一貫して言えることはとにかく体の 100% を使い切ること。しっかりと打ち込んで2発目もしっかりと打ち込む。一発目が相手に当たって存在して、これが効いてるから2発目が存在するわけで、決して手先で打つような真似をせずに、一発一発力強く最後の最後まで突き切るようにしてください。こうやって。はい。はい、やめ。とにかく最後の最後まで。こうやって。よし。自分の体が流れてしまうギリギリのラインまでしっかりと、もう一歩踏み込んで、しっかりと踏み込んで打ち込んで、第二発目。もっと打ち込んでいくと。この位置まで打ち込むこと。これ以上いってしまうと体が流れてしまってバランスが悪くなるので、そのギリギリのラインまで止めてあげる。押す。構えて、始め。素早くパッと引いて、はい、やめ。
打ったら終わりじゃないんで、また後で技が存在するわけで、しっかりと打ち込んだら素早く引きつけること。よし、はい、やめ。これから正拳突きの実践においての説明を行います。止めて。よし。で、僕の場合は必ず正拳突きには大体回し蹴りを組み合わせることによって相手の気をそらして、その瞬間に正拳突きを入れる、こういったタイプの攻め方を行っています。で、その例を一つ紹介します。まず、ちょうど回しを蹴って足が着地するか否かの間に相手の腹にめがけて正拳突きを落とします。この時に重要なことは、体、蹴った時にしっかりと体をねじり切ること。ねじり切って拳が引けた状態から相手に拳を与える、打撃を与えるんですね。だからしっかりとこの時に蹴りをフェイントで蹴るんでなく、蹴りを必ず蹴り込むこと。蹴り込んでからしっかりと突くようにしてください。蹴り込まないで突くとなると突きの力が半減してしまう。半減してしまうということは、体のねじれがあまり生むことができないということですね。だからしっかりと生み出すために蹴り込んであげる。蹴り込んで素早く打ち出してあげる。で、この時に一貫して言えることは、体の力を抜くこと。力を抜くことによって体を 100% 使い切ることができるので、 100% 使い切ることができて、ねじれた状態から一瞬にして力を入れることによって反発が起こるわけですね。その瞬間に力が生まれるわけなんで、体の力を抜いてより相手に対して強い打撃を打てるように、そういうことを考えて稽古してください。それでは下突きの説明を行います。どうぞ構えて。はい、はじめ。はい、やめ。彼の場合はすごく力強くていいんですけれども、今の彼の振っている軌道は外から内に向かっているわけですね。肘が締まってないので、この軌道上でいきますと、こっち見て、よし、打った時に相手の肘を取られてしまう軌道上にあるわけですね。だからこの軌道よりも内側に入る、なおかつ相手が受けてもそれよりも下から出すように、 下から出すようにですね。内から下から、そのまま前向いて、今のイメージを持って打つように。押す。はい、やめ。で、またここでもう一つ問題点を言うならば、前向いて、肩に力が入りすぎて、上体に力が入りすぎてしまってるわけですね。そうすると体がこれから打つときにねじれを生むわけですけれども、この時に力が入っていると十分にねじることができないんですね。このぐらいで力が入ってしまったまま打ってしまう。だから体の力を抜いて体をねじり切ってあげる。その位置から腰の骨の後ろの方からまっすぐに打ち出してあげる。それを繰り返して。押す。はい、やめ。そうですね。で、今のは上半身だけしかやってませんけれども、今度上半身と下半身を連携させなければいけないんですね。この時にまずはねじり切った時には、この時に膝にの膝しっかりと力を入れて、これから行う反発のために力を入れておくわけですね。で、ここから力を入れ出した瞬間に腰を解放してあげる。で、その瞬間に打ち出してあげる。で、今度右の場合は前の内の膝とこっちの膝を入れ込んであげるわけですね。ぐっと。だからこっちの膝をブロックしてあげて、上半身で挟み込んであげる。上半身と下半身で
挟み込んであげて、この勢いが前の膝にぶつかっていくで拳が出ていく形、そんなイメージで持って打って、押す、挟み込んであげて前に打ち出してあげる。はい、やめ。だからこの時に一番重要なことは、体の 100% を使い切って 100% の力を生み出して、その 100% の力を 100% 相手に伝えてあげる、そんなイメージを持って全ての動作を取り入れてください。それでは下突きの実践でのいくつかのパターンを紹介します。よし、目構えて、まず相手が下突きのワンツー打ってきます。私に打って、これに対して一発目を下突きを自分の右手でガードします。その後に2発目に対して合わせる。いきます。こうですね。でこの時に重要なことは、相手の動きよりも早く突き出してあげる。だからよりコンパクトにまっすぐに打ち出してあげることですね。で相手の内側に入ること、内側に入らなければ突きは弾かれてしまうので、この時に腰と肘とを合わせて腰で突き出すような形で相手に打ち出してあげると、自然に拳が前に出てくるようになります。こうやって、この時にあまり力を入れなくても相手のいい場所にポイントに当たってれば効かせることができるので、それほど力を使わずにタイミングだけを考えて打ち出せにしてください。よし、よし。続いて次のパターンを紹介します。構えて、よし、よし。相手が今度は自分の胸を上げて高い位置から打ち下ろすような突きですね。左右こういった感じで打ってくる相手に対しての下突きの有効的な合わせ方を行います。まずはどっちでもいいです。まず相手が打ってきたら下を合わせる。この時にクロス、対角線上に左の拳を打ってもいいし、右の拳を打ってもいいし、今度は右の突きですね。左合わせる、右合わせる。相手がとにかく動いて反応した瞬間に自分が動けばいいですね。この時に相手の動きは必ず大きい動作になってしまうので、合わせるのは比較的簡単にできるようになります。加えて、よし、よし、よし。それでは膝蹴りの蹴り方の説明を行います。構えて、はい、やじめ。はい、やめ。この膝蹴りの蹴り方は若干左足と右足の蹴り方の軌道が違います。蹴り方が違うんですね。違う意味というのは狙う場所が違うんですね。右で蹴る場合にはお腹の真ん中、左で蹴る場合にはこの溝中心ですね。だから自然的に右の蹴り方はまっすぐ蹴る、左の蹴り方は横から持ってくる。この横から持ってくる時のポイントは、まず当たる場所、自分の軸足、蹴る足を一直線上に並べます。並べた位置から反対側の肩と挟むように蹴っていくわけですね。蹴っていく時のポイント、膝を蹴る膝は膝の内側、この部分で相手の脇腹ですね、脇腹を狙うようにします。で、右の場合は膝の真ん中、膝頭で溝落ちを狙っていく。まっすぐに切り上げるのと、横から挟んで振っていく。これで、押す。はじめ。はい、やめ。しっかりと腰で突き出してあげる。横の時も腰の前後移動を必ず加えること。あともう一つは、
接近戦であるために相手との間合いが近いわけですから、脇腹のガードをしっかりと取っておくと、蹴った時に脇が開いてればそこを狙ってしまうので、しっかりと脇を締めて、蹴り出す時も脇を締めて、その攻撃が上段に来たとしてもすぐに反応できる場所に必ず置いておくようにしてください。次で肩の力抜いて、はい、やべえ、相手の攻撃を気にするあまりガードがガチガチにならないこと、体を解放して楽に置いてあげること、しっかりと振っていく。押す、最後に挟み込んでインパクトつける、はい、やめ、それでは膝蹴りの実践での使い方を説明します。止めて、はい、だいたい膝蹴りを蹴るときは相手との前が近い前、なおかつプレッシャーをかけ合っている、そんな状態から出すことが多いので、そういった状況を頭の中で想定してください。で、この中でまず最初に考えなければいけないことは、相手とだいたい付き合っている、付き合って相手の注意を腹もしくは下段に集めていくわけです。その中で相手との動きやだんだん調和ですね、シンクロしてきたときにポンと入れていくわけですね。相手との間を読むこと、相手のリズムを自分の体に刻み込んでいって、相手の膝蹴りを、自分の膝蹴りを相手の顎の位置に捉えるようにする、もしくはまずは膝からそのタイミングを掴んでいく、掴んでいって最終的に上段に持っていく、そうするとそのタイミングを覚えやすくなると思います。それでは三日月蹴りの説明を行います。構えて、はい、始め、まずはその場から、はい、やめ、この時に軌道は前蹴りの軌道、回し蹴りの軌道の真ん中を通る、出て、もう一つは抱え込みを横から見ますと十分にすること、お尻にかかとがくっつくぐらいまで抱え込んでパンと投げ出してあげる、スナップを効かせることですね。はい、やめ、もう一つは腰をしっかりと突き出してあげること、蹴った時に腰が引けていると当たった時に腰が力を吸収してしまうので腰を投げ出してあげる、どうぞ素早く、はい、やめ、それではスイッチを行ってからの三日月蹴り、よし、そう、始め、はい、やめ、この時にしっかりと左足を後ろに引きつける、この瞬間に右の肩を後ろに引っ張ってあげる、そうすることによってねじれが生じて力が生み出されるわけですね。だからしっかりとこの時に右肩がポイントですね、右肩をしっかりと後ろに引いてあげる、この時に相手の動きをしっかり見ながら右の肘で後ろに引っ張ってあげる、そして引っ張り切った瞬間に左足を解放してあげる、押す、相手の肘の裏を狙うイメージを働かせて、押す、もっと楽に力抜いて、力抜いた状態から力入れずに、はい、やめ、常に一貫して言ってることは体を使い切ることですね、ねじること、ねじって投げ出してあげる、ねじって引っ張って挟んであげる、押す、ねじって引っ張っ
挟む。はい、やめ。それでは三日月入りの実践においての使い方の説明を行います。加えて押す。この時に大体三日月入りを蹴る時には一発目の動作の時が多いので、間合いが離れてますね。で、この間合いの離れた状態からスイッチしながら体の全身を使って前に放り投げるようにして蹴ります。この時に重要なことは相手の体の狙う場所。狙う場所は大体相手の肘の裏側のこの位置ですね。なぜかと言いますと、足の甲がここでブロックされてもしっかりと中足は相手の脇腹を捉えているわけですね。しっかりとこの位置を狙って蹴るようにしてください。で、またこの時重要なことは右手でしっかりと挟み込んでバランスを整えてあげる。相手と体、距離が近づいた時に蹴った後のことですね。自分のガードがしっかりとできているかどうか、その位置までを正確に作り上げるようにしてください。構えていってしっかりと蹴り込む。続きまして、回し蹴りの蹴り方の説明を行います。構えて。平行立ちに構えて、しっかりと顔面側と。この時に、中心線、しっかりとぶらさずに、背筋をしっかり伸ばして、脱力して。はい、始め。はい、やめ。はい、まあ見てもらっても分かるように、彼の蹴りっていうのは、下から上に蹴り上げてしまっているような軌道を通ってますよね。そういった蹴りを、蹴っていきますと、相手が頭をちょっと傾けただけで上に抜けてしまうような蹴りになってしまう。せっかく相手がノーガードの時に当たっていったものが、相手が頭を 傾けたことによって上に抜けてしまう。もったいない蹴りですね。しっかりと相手の頭が横向いても、相手の頭にくっついていって追っかけて直角に捉えるぐらいの蹴りを蹴るようにします。だから軌道は物に対して必ず直角に 100% 生み出した力を 100% 相手に伝えるのが空手の技なので、そういうことをしっかりと考えて、高く蹴れなければ中段からでいいです。必ず真横に持ってくる。もっと横に。高く蹴れなければ中段から、中段から蹴って。はい、やめ。あともう一つは、彼の蹴りはまっすぐに蹴り上げてしまっているので、一旦正面向いている膝を真横に向けるようにして、必ず横から持ってくるように。というのは、回し蹴り蹴るときには必ず自分の目の前に相手がいるわけで、膝がまっすぐに入ってしまえば先に膝が当たってしまう。必ず相手の横から回して持ってくるように、しっかりと持ってくる。続けて横から持ってくる。横から持ってきて真横に向ける。で、だんだん蹴れてはきてはいるんですけれども、もう一つ重要なことは、自分の中心線を膝が通過して、膝持ってきて、この地点まで持ってきて初めて蹴りを伸ばすようにしてください。蹴りが、膝が止まっていれば蹴りもそこで止まってしまうので、必ず自分の中心を膝が通過して初めて足を伸ばすようにする。もう一度もらってはい、やめ。彼の場合、今見て分かるように上体に力が入ってしまってギクシャクしてしまっているので、上体楽に構えて軽く蹴ってあげる。よし。はい、やめ。大事なのは力でなく軌道とタイミングなんで力抜いて素早く蹴って、よし。上半身を楽にしっかり構えて、
物に対して直角に。はい、やめ。とにかく力を抜くこと。力抜いて軌道を整える。あとは当たる瞬間に力を入れるだけ。力の使い方を誤ると全て悪い方向に向いてしまうので、力を正確に使うようにしてください。上段回し蹴りの実践においての使い方の説明を行います。構えて、まず構えます。楽に構えてて、相手がどのように反応するか、自分の技によって相手がどのような挙動を起こすのか、まずは見るようにします。まず遠い前から、ちょっと動いて、遠い前から楽に構えて、まずは左の足、相手の内股を蹴ります。相手がこの動作によってどういうふうな反応をするかどうか 見極めて、次の瞬間、相手が例えば蹴った時に何も動かなかったら、ちょっと回し蹴りをパッと蹴ってみます。その後に技を何かつなげるわけですね。もう一つのパターンは、楽に構えてて、この位置から相手の胸を打っていきます。相手の胸を打った時に、相手がその突きに対して過剰に反応を起こす場合があれば、その瞬間に次の蹴りを打っていく。そういった形でパターンを組み合わせていきます。で、もう一つは、まず相手の胸をついた。相手の胸をついても、今度は何もアクションを起こさない。そうしたら今度は胸をついて、毛玉回し蹴りを出します。毛玉回し蹴りを出したときに、今度相手が、状態が固まった、ガードが起こった、そういった状況を頭の中でパッと判断した場合には、次の瞬間、回し蹴り蹴った勢いで、ちょっと回し蹴りを出します。この時のポイントは、この毛玉回し蹴りをしっかりと蹴り込むこと。蹴り込んで、戻った反発を利用して、体を戻してあげるわけですね。蹴った勢いだけで、次の技につなげるんでなく、蹴った勢いで戻してあげる。こういった力を組み合わせることによって、技のつなぎがうまくできるわけですね。1996年オープントーナメントによる第28回全日本大会に出場。龍は体の大きい選手に対してもパワフルに攻め込んでいく。